あれ、兄。うん、時間があったから。まさかこんなのんびり過ごすことになるなんて思いもしなかったよ。座ったらどう？まだお礼を言ってないと思って。何年も私に話しかけてくれてありがとう。ああ、うん、寂しくて気が狂いそうだったから、あんたとヒッチの話だけが楽しみだった。兄、でもなんで相槌の一つも返さない岩なんかの相手して喋ってたの？もっと明るくて楽しい子とかいたでしょ？それは違うよ。会いたかったからだ、兄に。なんで？え、本当にわからないの？ヒッチがあんなにからかってたのに。わからない。